本両手でね、こっちで顔コントロールして体をブラブラブランって使剥がさないでね、食べさせないでね、それかって動画じゃねあれ動画撮れるよ絶対。カメラすげえ。もう似合うじゃんフェルディ。絶対選手っすね。違うよ。フェルディもしかおしっこしてるぐらい足伸びてる。先輩何の目的で渡してじゃあ何をしてあげられるの？どうしたらいい？どうしたらいい？